おはようございます。ショート工業です。ただいまガラスガーラを外しております。この後、ポリカの明かり取りを、つけていきたいと思います。ちょっと足元が悪いんですけども、足元よしで今日も頑張っていきたいと思います。